してこんばんは。今日はピースウィングの決起集会に、キックオフ集会に本当に大勢の皆様方が全国各地域から参加をいただきましたこと、心から感謝を申し上げたいと思います。ありがとうございます。私はですね、この集まっていただいた皆様方の思い、そしてここに足を運んでいただいたこの行動そのものがピースウィング運動そのものだと思っています。誰が自分の時間を割いてこのような集会に来られますか？何の自分に対して、次の世代に対して思いがないのにこのような集会に訪れますか？よく平和に対してですね、何の利益もないと、個々人に対してですね、平和に対して裁判を起こす際には何も利益が生じないんじゃないかと、訴えの利益がないんじゃないかと、このような話も出ますけれども、ここに平和を求めて、そして平和が食われることを恐れてこのように集まってきていただいたこのことそのものが、安倍政権が集団的自衛権という言葉の下で戦争ができる国家の方に向かっていく、それに対して歯止めをかけないとこの国がおかしくなる、私たちの当たり前の生活がおかしくなる、次の世代がおかしくなる、その意識が皆様方をここに集めていただいたこの思いそのものが、私はピースウィング運動のスタートラインだと今日改めて確信をさせていただきました。平和による抑止、私は70年間にわたって日本が憲法9条のもと、そして第二次世界大戦の大きな反省のもと、私たちは徹底した平和主義ということを理念にして、そしてそこに安住することなく平和への思いを国民みんなで共有をして、そして他国には平和外交の下でアフリカ、アジア多くの国々に平和を輸出していきました。そして多くの社会貢献を世界各国にしてきました。そのような平和の中で侵略戦争を行ってきたその反省のもとで、私たちは平和を愛する国家として憲法9条のもと、そして何より戦争を起こさないという確固たる決意のもと、私たちはこの70年間世界でも稀に見る全く戦争を起こさない、そして戦争の被害を受けない、そして他国に対して世界でも有数の支援国としてさまざまな戦争の跡地に対して、または飢餓や貧困が起こっている国々に対して多くの国家に対して大きな貢献をしてきたこの日本国というのを、私たちは戦後大きな誇りに、日本人としての誇りを持って私たちは当たり前の幸せを感受してきました。その中で今回安倍政権が単なる閣議決定という行政行為によって個別的自衛権という枠を超えて集団的自衛権と容認という言葉を明確に使う中で憲法解釈の変更という暴挙に出ました。ここには2つの問題点があると私は考えています。ちょっとやや小難しい話になりますけれども、一つは集団的自衛権そのものの本質の問題点です。集団的自衛権ということの本質は、よくごちゃ混ぜになるんですけれども、他国の平和に貢献する、他国の平和や安全に対して関わる、そんなこともしない国家っておかしいよねと、こういう話でよくごまかされるんですけれども、集団的自衛権というのはそのような概念ではありません。個別的自衛権というのは、まず日本が九白不正の侵害を私たちの国家に対して、または国民に対して九白不正の侵害がある、または起こりうるときに自衛権という権限を発動する中で最小限の武力によって平和を守ろうとする行為、これが個別的自衛権です。日本国憲法の解釈においては、これは司法の場でも行政の場でも立法府の場においても自衛隊が認められ、個別的自衛権が認められる背景には、日本の国民と国家を守る最小限度の武力であるから、そして自国の自衛という目的に限定するから、
だからこそこれまで憲法の下で認められてきました。平和主義を謳う日本国の下で認められてきました。一方で集団的自衛権というのは実は冷戦下でよく使われてきた概念です。ソ連のハンガリーへの侵攻、アフガニスタンへのアメリカの侵攻、そして近年においてはイラク戦争、このような戦争においてですね、他国が自衛という言葉を使って戦争を正当化する際に共同して自分の自国には関係なくても共同して武力を行使する権利が集団的自衛権です。他国が自衛という理念を用いてさまざまな戦闘行為、武力行使を行う際にですね、そこに対してその影響を受けていない他国が共同して自衛権を行使する、これが集団的自衛権です。日本は憲法9条において、そして私たちの覚悟として国際紛争を解決する手段としては武力を、一切の戦争を永久に放棄する、このように憲法9条では明確に明文で述べています。国際紛争を解決する手段としては永久に武力と戦争を放棄する、これが憲法9条の解釈ではなくて明文そのものです。その中で今回の集団的自衛権は他国の国際紛争を解決する手段として武力を用いる、これが集団的自衛権の概念そのものなんです。そこに憲法を容認するというのは解釈どころか明文規定として明確に憲法違反なんです。これは解釈の問題ではありません。改憲を願う人も護憲の人も憲法を改正するべき、または憲法を守るべき両面の方々にとって明文を読みさえすれば憲法9条の国際紛争を解決する手段として武力を、戦争を一切放棄するという文章を読めば集団的自衛権そのもの自体の問題というのが違憲になるということはもう明確なんです。これまで歴史において侵略戦争をしようとしてきた国家はほとんどありません。ほとんどの国が自国の利益のため、自国の安全を守るため、国際社会の平和や秩序を守るため、このような理屈のもとで歴史の中で多くの国家は戦争を起こしてきました。これはこの100年の歴史ではありません。この2000年の歴史で攻めるために攻めるんではなくて世界平和を作るため、世界の安心安全を作るため、戦争を起こさないと自国が危ないから、このような自衛権という言葉を使いながらこれまで世界各国は戦争の惨禍に見舞われてきたんです。私たちは自衛権という言葉に安住してはいけません。これまでアメリカという国家はイラク戦争において使った言葉は先制的自衛権という言葉です。大量破壊兵器があるからという言葉のもとでアメリカとイギリスが先制的自衛権を持って、そして周辺地域を守るための集団的自衛権を行使するという論拠のもとで、当時の小泉総理はですね、アメリカとイギリスの行為に対して賛成し支持すると、このような言葉を小泉総理は述べました。一方でドイツ、フランスはじめとした国連諸国においては多くの国家がアメリカとイギリスの行為に対して反対の声を出しました。当然国連安全保障理事会、国連総会でもアメリカとイギリスの行為には大きな批判の声が上がりました。国際社会が認めた戦争ではありませんでした。アメリカとイギリスが先制的自衛権、攻められる前に攻めるんだよという言葉による先制的自衛権という言葉を用いて実質的な戦争を仕掛けたんです。それがイラク戦争でした。今回の安倍内閣の言う集団的自衛権というのは、仮に小泉総理が賛成し支持すると言った時と同じようにですね、一方的なアメリカとイギリスだけの戦争行為に対して日本が集団的自衛権という論拠を使って戦争ができる国家になるというのが集団的自衛権なんです。決して国際社会全体で平和を守る活動でもなければ、実は湾岸戦争の時にはこれの良し悪しはいろいろあると思います。湾岸戦争の当時においては国連が
その多国籍軍に対して承認をして、また世界各国で国連総会においてクウェートを守るためにみんなで軍隊を少しずつ出し合おうという一定の国連組織の承認があった軍隊の派遣でした。一方で集団的自衛権または先制的自衛権、このように自衛権という言葉を起こして、これまでアメリカという国が世界で最も第二次大戦後戦争を起こしてきたアメリカという国家が常に使う自衛権というのは常に実質的な戦争行為、このようなことが今の現実です。特に冷戦下においてソビエトとアメリカは集団的自衛権の行使、同盟国を守るためこのような言葉で集団的自衛権を活用してきました、悪用してきました。日本という国家がこの70年間平和を守ってきたという実績があります。よく言われるのがですね、この集団的自衛権賛成と言われる方の論拠が、中国や韓国や北朝鮮さまざまな危険性があるから集団的自衛権を持つことによってその安心安全が守れるんじゃないかと、平和主義の中で安穏としていて日本っていいの、このような言葉を言われます。これまで日本は安穏と平和主義を守ってきたわけではありません。憲法9条の下でしっかりと平和の意識を国民全体で教育の場において子どもたちに、日本という国は戦争を起こさない国なんだよ、武力を持たない国なんだよ、他の国に対して武力で関わることは第二次大戦の反省のもとでしっかりと反省をした中で平和国家を守っていくんだよ、これを教育の場において平和は私たちで作っていくものなんだよということを教育の場で伝えてきたのが日本なんです。しっかりとそのように汗を流してきたんです。そして行政も立法府も集団的自衛権という概念は憲法上許されるものではないと、防衛省のホームページにも閣議決定後も1週間、まだ防衛省のホームページですよに、閣議決定後1週間の間は憲法上集団的自衛権は許されませんって載ってたんですよ。消し忘れてただけなんですけどね、おそらく本当にそういうような行政としても立法としても、これまでは集団的自衛権は明らかに憲法上違反するというのは当たり前にしてきたのは、日本は他国の国際紛争を解決する手段としては絶対に武力は使わない、戦争行為は行わない、それが自衛であろうとなかろうと自国の安心と安全を守るためにしか武力は使わないというのがこの日本の形だったわけです。それを憲法改正の議論を行うことすらもなく、閣議決定というたかが内閣総理大臣によって、たかが一内閣によってこの日本の70年間守ってきた平和主義、そして日本が70年間守ってきた立憲主義、憲法の下で私たちが安心安全の生活を当たり前に過ごしていく、このようなものが本当に愚かな為政者によって犯される、愚かな行政機関の一組織でしかない内閣によって犯される、このことを私たち国民は絶対に許してはいけません。いかがでしょうか。私はですね、アフリカのケニア、南アフリカなどさまざまな愚かな為政者によって国の形が壊された、人種差別によって多くの人が差別をされる社会が生まれた、または戦争の跡地において戦争が多くの憎しみを生み民族対立を作った、そして貧困飢餓にあえぐ社会が一度愚かな為政者によって壊されてしまった現実や、愚かな為政者によって壊されてしまった社会を現場で取り戻していくことが、新たな政治によって取り戻していくことがいかに難しいかということを、私はアフリカの戦争跡地または人種差別が起こったそのような地域で見てまいりました。今日本は分水嶺だと思います。今自民党勢力だけではなくて多くの政治勢力が集団的自衛権イエス賛成の立場で話をされます。政治家として周辺地域からの安全を守るために武力を使った抑止と武力による抑止、武力による平和という言葉が使われます。
子どもたちに対して、次の世代を担う子どもたちに対して武力によって平和を守っていくんだよ、自分たちの国が危ないから私たちも銃を持とうね、そんな教育を次の世代に子どもたちにするんですか、教科書にそのように載せるんですか。そうではなくて、私たちは70年間守ってきた平和主義、そして平和主義を徹底することによって、そして他国に対しても国民に対しても当たり前の幸せをみんなで平和の中で分かち合うことの大切さをしっかりと認識をしてきた、このような社会を今作るのか、武力による平和という概念の国家にしていくのか、今政治が機能しない、政治がこの新たな方向性を作っていくことを止められない現実においては、私たち市民が、私たち国民が今立ち上がらないと、この国の流れは止まりません。私一人では止まりません。皆様方一人一人がこの問題に対して今日集まっていただいた、足を運んでいただいたことは第一歩なんです。この今日ここに集まっていただく第一歩がなければ、これからの社会は動かなかったかもしれない、歴史は変わらなかったかもしれない。このピースウィング運動をですね、今日から皆さんと共にスタートをする、そして皆様方一人一人がスタートをする、それぞれの地域でスタートをする、それぞれの団体の中でスタートをする。今日は大勢の市議会議員の方々も全国から集まられました。それぞれの平和に対する活動をこれまでされてきた方々も集まられました。これまで政治に関心がなかった方々もおそらく来られていると思います。子どもたちの将来を願って今日は話を聞きに来たという方も集まられていると思います。さまざまな方々が集まられる中で、右でも左でも思想やイデオロギーでもなく、私たちは平和という一点において今日集まったというふうに私は感じています。ただ平和は壊されてしまったら取り返すのは大変です。私たちが今当たり前の幸せを当たり前に享受をしているこの現実というのは、今幸せを感じている時にはなかなか感じられないんです。でも壊されてしまって初めて、あの時平和だったよなと、あの時なんで行動しなかったんだろうな、なんであんな政権をほったらかしにしといたんだろうな、そのような思いになるのが、この国際社会全体で歴史の中で戦争が起こしてしまった惨禍、または愚かな為政者が政治判断を犯してしまった悲劇、それがこの国の世界の歴史が物語っています。私たちは今愚かな為政者によって国の形が変えられること、この国の平和の形が変えられること、そして当たり前の幸せが壊されてしまうこと、これを決して見逃してはいけません。私は本当に小さな力です。今日もですね、本当に事務局もないままで、電話番号もないままで、そして何のお金もないままでですね、本当にボランティアベースの方々がああいうピースウィングの T シャツを作ってくれて、私がこう作ってくれて言ったわけじゃないんですよね。本当にピースウィングの T シャツ作ってクッキーもあったのは私驚きました。クッキーもあってですね、ああいう形で本当に市民の皆さんが汗を流して本当に頑張っていただいて、実はこの1週間も3日間朝早くからですね、7時からこうビラ配りをして本当に駅前でですね、ピースウィング運動を頑張りましょうというのをですね、本当に汗を流してくれました。私たちはこれから国とも戦っていきたい。でも何より平和というのは戦って奪っていかないとこの国の形は変わっていかない、もうそういう時期に私はなっていると思います。平和に戦いましょう。私は今の内閣を提訴をしなくてはいけない。そして今後もしこの今の閣議決定に基づいて法律の形成がなされてきたら、または新たな行政行為が生まれてきたら提訴をしなくてはいけない、このように思っています。ただ私一人の力では弱いです。私一人の感情や価値観で動いているわけではありません。訴えるには訴えの利益というのが必要だとよく言われます。日本の場合は個人的な利益が侵害されないと訴えることができないと言われます。ただこれだけの方が将来に不安を感じて、今の政府の方針に不安を感じる、このことそのものが内閣の閣議決定によって、または今後進む国の方向性に対してどれだけの精神的な損失を感じているのか、どれだけの悲しみとどれだけの痛みを今感じているのか、
だからこそこれだけの方々が集まられたと私は感じています。これだけの方々が集団で裁判所に向かって提訴をしていく今の国の閣議決定は日本の平和を破り、そしてこれまで憲法が定めてきたこの国の形を大きく崩壊させる閣議決定であるということをですね、平和的生存権、平和の中で当たり前に幸せに生きる権利というものをしっかりと主張する中で、私たちで集団提訴をぜひしていきたいと思います。もちろん集団提訴が目的ではないんです。集団提訴だけが目的なわけではなくて、私は単に抗議運動、市民運動だけではなくて、私は今回の安倍内閣の愚かな決定に対しては、単に私たちが声を上げるだけでなくて、裁判、司法という場においても鉄槌を食らわしていかなくてはいけない、このように思っています。それを妨げないようにするのは市民の声です。裁判の場に入り口として上がりさえすれば、必ず今回の行為、安倍内閣の行為、間違いなく違憲です。断言できます。これは多くの憲法学者の皆様方、そして有識者の方々、私たちも今連携しています。ネットワークを持って今憲法学者の小林節さんという先生、そして経産官僚の今よくテレビ朝日でですねコメンテーターで古賀茂明さんとも今連絡を取りながらですね、一緒になって活動していこうという話もしております。今後ですね、有識者の方々、そして憲法学者の方々、そして今日も議員の方々もたくさん集まっていただいております。そして何より私は有識者憲法学者の方々よりも当たり前の生活をしている、そして次の世代に当たり前の幸せを届けようとしている、そのような市民の方々、国民の方々と一緒になって汗を流してこの運動を広げていくこと、思いを伝えていくこと、このことこそが大切だと思っています。私一人では本当に力になりません。一人のひとしずくって話ご存知ですか？山火事が起こった時にハチドリがですね一匹水を口に含んで山火事を消しに行った多くの動物がですね山火事から逃げていって、そんなハチドリさん一つのくちばしに含んだような水では山火事消えないよと、早く逃げた方がいいよという時にハチドリが言ったのが、自分のできることをするだけですと。自分が水を含んでそれでできる限りで山火事を消そうと思うだけなんです。できるできないんじゃないんですという説話があります。私はそこには話には続きがあるかなと思います。一人のハチドリが動き出したら周りの動物もハチドリさんが頑張るんだったら私たち頑張ろうかと。そして一人一人の動物がみんなが意識変わったら、そしてハチドリもたくさんハチドリさんが出てくれば山火事も消えるんじゃないかと私は思います。今回の集団的自衛権に対する閣議決定は、私はこの国が変わっていく一つの悪い意味でのスタートラインだと思います。だからこそ私は違った方向に市民や国民が導くスタートラインが必要だと思います。そのスタートラインが今日のピースウィング運動のスタートだと私は確信をしています。政治が動かなければ、行政が動かなければ、私たちで動かしましょう。今からの社会を作りましょう。これからの未来を作りましょう。私たちは一匹一匹のハチドリとして山火事に対して一人一人が動き出せば必ず多くのハチドリが現れます。多くの動物たちが協力してくれると思います。そして山火事なんてどうでもいいぞと言っていた方々も、山火事がどれだけ広がることが危険なのか、そのことにも気づいてくれるんではないかなと思います。今回の集団的自衛権という問題においては、私は日本の国の誇りを消してしまう方だと思います。よく日本が国際社会に対して貢献しなくていいのか、積極的平和主義という言葉を安易に安倍総理も使われます。今の政権が使われます。これまで70年間日本は平和に貢献してきませんでしたか？多くの戦争の跡地に対して、途上国に対して日本ほど社会貢献をしてきた国家はありません。なぜ社会貢献ができたか。日本が中立で平和で、どこの勢力に対しても属さず武力行使をしない国家であるからこそ、さまざまな
人権的な活動、さまざまな地域での医療活動、日本人って平和の中で頑張っている国だよね、日本人って平和の中で経済発展してきた国だよね、日本って平和を愛する国だよね、そのような国の信頼感があったからこそ、アフガニスタンにおいても、アフガニスタンでアメリカのさまざまな支援の方々が入った時に非常に恐怖を感じる。これは今アフガニスタンで医療行為をやっている中村哲さんという方も言われています。日本が平和国家であるから私たちは医療行為ができているんですという話を言われます。私たちはこれまで誇りを持って平和の中で国際貢献活動をしてきました。これからもますます唯一の被爆国として、そして平和の中で国際貢献活動ができる国家として誇りがある日本国として子どもたちの世代にその思いを伝えて、しっかりと平和の中で安心安全を守っていける。どこの国が平和国家を宣言している国に対して戦争を仕掛けますか。北朝鮮でも中国でも日本が集団的自衛権という武力を持つからこそ危険を生み出すんです。よく中国や北朝鮮が危険な国家だから日本も武力が持つべきだ、相手の国家を信用しない、相手が武力を持っているから私たちも武力を持つ、そのどこに平和がありますか。これからの社会、武力による平和を選びますか、平和主義を徹底することによる平和を選びますか、どちらが現実的な平和につながると思いますか。皆さんと一度考えてほしいと思います。そしてその思いを伝えてほしいと思います。私たちは平和主義を徹底することによる平和を選びたいと思います。武力による平和では平和は絶対に生まれません。次の世代の当たり前の幸せは生まれません。私たちは今日スタートラインにして平和主義を徹底することによる平和、そしてみんなで声を上げていくことによって武力による平和を作ろうとする、そのような国家の方向性を変えていく、このような気持ちでこれからハチドリのひとしずくから始まる運動のスタートをしていきたいと思います。そのためには皆様方の一人一人の力添えが必要です。皆様方の一声一声が必要です。皆様方の覚悟がある思いが必要です。一緒になって活動したいと思います。私は覚悟を決めています。私はこの運動に対してもちろん市長として当たり前の幸せを市民の方々に対して届ける、そのことが市長としての絶対的な前提です。ただ今回の閣議決定に対して、国の方向性に対しては今動かなければこの松阪市の形も変わる、国の形も変わる、次の世代の形も変わる。その中で今私も動かさないと将来にわたって一生後悔する、そのように思っています。私は覚悟を決めて動きます。皆様方も共に将来世代に対して、今の世代の平和に対して覚悟を持って共に行動させていただくこと、共に動いていただきますことを期待して私からの思いとさせていただきます。今日は本当に大勢お集まりいただきまして感謝申し上げます。ありがとうございます。